高砂黒サギはペリカンメサギ科に分類される鳥類の一種である。和名は台湾に生息する黒いサギということからついた。日本に流暢として生息する黒サギと和属が異なる。中国南部、台湾、東南アジア、インド、ニューギニア、オーストラリア北部で繁殖する。北方の個体は冬季に南へ渡り越冬する。日本ではアッシュ高砂黒詐が 名長として、新潟県、千葉県、広島県、男女群島、トカラ列島、沖縄県、大阪府、京都府などで記録されている。全長は約58センチメートル。翼海長は54から66センチメートル。優成長は、頭部から背、翼、尾にかけての体の上面がわずかに青みがかった黒色である。体の下面は高褐色で、 黒褐色の縦半が蜜に入っている。くちばしは黒く細長く、足は暗緑色である。メス成長は体の上面が黒褐色である。幼鳥はメス成長と灰色が似ているが、頭部が泡褐色である。水田、湿地、アシュハラ、草原、マングローブ林などに生息する。単独もしくはつがいで生活する。日本では ほとんどが単独での記録である。食性は肉食性で、魚類、両生類、昆虫類を食べる。繁殖形態は卵性。樹状や足腹に、私有共同で巣を作り、一原んから六個の卵を産む。放卵、育数とも私有共同で行う。以下の三シ種に分類される。